2月24日木曜日の東京株式市場午前の取引が終了しました。本日も続落となっています。まず日経平均は、休み前22日の終値に対して288円15銭安い 26,161 円46銭で電場の取引を終わっています。またトピックスも 13.34 ポイント下落して 1867.74 となりました。昨日のニューヨーク市場、ウクライナ情勢の緊迫化、そして先行きへの不透明感を嫌気する形で3指数ともに続落、5日続落とニューヨーク市場になりました。中でもダウ平均は464ドル安、昨年3月以来11ヶ月ぶりの水準まで下落した。そんな流れを受けまして東京市場でも売り優勢の始まりとなりました。朝方から、マイナス水準でスタートして10時23分には26,122円、22日の終値に対して326円安という水準まで、値下がりして、あと下げしぶる形となりましたが、その安値から見て40円弱の戻りという前引けとなっています。また、この10時過ぎの安値は1月27日に株価が急落しました。その時の取引時間中の安値2万6000トンで44円にあと80円というところまで迫るような安値となりました。5日続落、これは昨年9月27日から10月6日にかけて8連敗となった、その時以来の記録ということになります。東証一部全体で見ますと値下がり銘柄が1349、 61% の銘柄が値下がりしています。ただ主力株の中を見ますと売り一色というわけではないようで、例えば海運3社が3日ぶりで2ぶりに反発、あるいは東京エレクトロンも4日ぶりに上昇という動きになっています。また個別株の動きでは、これも休み前22日にですね、JMDC がですね、オムロンがですね、この JMDC 株 33% を保有するという発表を行いました。この JMDC の株価は270円、 4.8% 高い5920円という形で株価は急伸しています。またそのオムロンに対して JMDC 株式を売却するということで、その売却益、譲渡益が発生する能率後期もですね、ストップ高 22% 株価が上昇するという動きになっています。また22日に住友大阪セメントからですね、電池用の正極材料リン酸鉄リチウムの事業を買収すると発表、また本日の朝方ですね、配当金増配を発表しました住友金属鉱山、こちらも株価は 3.5% 高い5600円と、株価もこちらも急伸という動きになっていまして、好材料の出た銘柄にはそれなりに買い物が入って、にぎわうというそんなマーケットになっています。以上アローズスタジオから24日前場の概況をお送りいたしました。